まかった。やっぱりセレカの特製調味料は最高だな。とはいえずっとこの調味料には頼っていられないけどね。誰かさんがいっぱい食べるせいでもう残ってないし。そうか、ここでは料理スキルを上げる必要があるってことか。何か言ったかい、キリト。いや、なんでもないぜ。どうでもいいが、セルカというのは？僕の友達の妹なんだ。とても真面目で優しくて料理上手ないい子なんだよ。そうか。どうしたの？いや、おそらく私がお前たちとザッカリアで別れれば、その娘にはうまかったと感想を伝えてほしい。わかった、伝えるよ。メディナってどこから来たんだ？お前は何の脈絡もなく話に割って入ってくるんだな。いや、普通に気になるだろう。なんか雰囲気とか服装の感じがユージョやルリットの村の人たちとは違うからさ。お前たちが知る必要も私が語る必要もない。意味深にされると余計に気になるな。ああ、もうムカつく、面倒くさい。別にどこから来た人間であろうと関係ないだろう。どうせすぐに私たちは別れるんだし。わかった、余計な詮索はしないよ。ムカつく。おやすみ、メディナ。ミュージョ、枕になるもの持ってないか？持ってないよ。カバンを枕にすればいいんじゃない？ねえ、カバンだとゴツゴツしそうだな。ギガスシダーの枝入れてるし、頭に刺さったらどうするんだよ。つべこべ言っていないで早く寝ろ。はーい。じゃあ今度こそおやすみ、メディナ。まったく、なんであんなムカつくやつらと野営などすることになったのか。私はただ一人でこの旅を始め、そう、私たちが失ったものを取り戻すために。はあ、やっぱり父親は強いな。いつまでたってもかなわないや。オルティナノス家の家訓は強く正しくあること。父上なんて大嫌い。結界品のオルティナノス家になんて生まれたくなかった。そうかもしれないな。おお、メディナ嬢、この旅はご愁傷様でしたな。大方遊び歩いていたのでは？治療地を所有する二等借子が貧しいなど考えられない。オルティナノス殿との別れは済んだ。これにて立ち去らせていただこう。シチュー、私はメディナ・オルティナノス、あなたの残した剣で聖号騎士となり、必ずやオルティナノス家の汚名を注いでみせる。メディナ、おい、メディナ。大丈夫か？すごくうなされてたみたいだけど。別に何でもない。冷や汗びっしょりだよ。本当に大丈夫？少し夢を見ただけだ。待たせたな。それでは早く出発するぞ。ねえ、朝飯食ってからだろ。なんでお前はそんなにも食事を重要視するんだ？あ、たった誰かさんが僕の腕を枕にしたせいで筋肉痛だよ。
悪いな、枕がなかったからしょうがなかったんだ。理由になってないし、僕の腕は枕じゃない。まったく。よし、それじゃあ出発だ。メリナ、大丈夫？え？さっきからちょっと様子が違う気がして。余計な世話だ、問題はない。そう、ならいいんだ。さてと。うん。ここがザッカリアの町。ってことはメディナとはここでお別れか。ああ、そういうことになる。礼を言うつもりはないが、貴様たちのおかげで興味深い旅になったのは事実だ。素直じゃないな。
またそんなことを。相変わらずムカつく男だ。それでは失礼する。本当に言っちゃったね。あいつにもきっとやらなきゃいけないことがあるんだ。うん、そうだね。よし、それじゃあ行くか。ルーリットの村を出発した数日後、俺たちはザッカリアにたどり着いた。そしてザッカリアで衛兵隊への入隊審査を兼ねた剣術大会が5ヶ月後にあると知る。衛兵隊に入隊できるのは大会の東西ブロックを勝ち抜いた2名のみ。俺たちは大会に備え、ザッカリア近くの農場に身を寄せながら日々剣の腕を磨いた。そして運よくブロックが東西に分かれた俺たちはそれぞれに優勝を目指す。途中、俺の対戦相手になったイゴームという貴族の男が仕掛けた罠を無事俺とユージオは共に優勝を果たし、衛兵隊への入隊許可を得る。そして入隊から6ヶ月後、定律修験学院受験に必要な推薦状を得た俺たちは北セントリアへ向かう。俺たちはノーランガルス定律修験学院の入学試験で上位12名以内の成績を収め入学した。上位12名の初等練士はそば好き練士となり、その年の上級修験士からそれぞれ指名されて選ばれることになる。俺を選んだのは上級修験士自席、歩く戦術ソーランことソルティリーナ・セルルト先輩。ユージを選んだのは俺たちと同じく衛兵隊出身のモサ、ゴルゴロスト・バルト先輩。俺たちは修験学院で2年学び、卒業後四帝国親善剣術大会で勝ち抜き聖豪騎士となることを目指している。聖豪騎士となればこの世界を管理する氷協会の中枢セントラルカセドラルへと潜入できる。友情は幼なじみアリスを助け出すため、そして俺は外部とも連絡を取るために、こうしてそれぞれの目標を胸に修験学院での生活は幕を開けた。まさか修験学院で剣技や新生術だけじゃなく歴史についても勉強できるとは思わなかったな。なんでそんなにも楽しそうなんだよ。僕は歴史が好きだし勉強なんて久しぶりだから。キリトは嬉しくないの？試験もあるんだろ。ここに来てまで試験勉強をすることになるとは。ここに来てまでって？あ、いや、なんでもない。それにしても、未だに実感が湧かないよ。君と二人で入学試験を突破して、
今ここにいるなんて。でも遊女はザッカリアの衛兵隊でも活躍してたじゃないか。随分強くなったぜ。まだまだだよ。入学試験の成績はキリトの方が上だったしね。おいおい、俺はこれでも遊女の師匠だぜ。そう簡単に追い抜かれちゃ困るよ。それはそうだね。何はともあれ、お互い入学試験の成績で12位以内に入れてよかったよ。でも蕎麦好き練習なんて制度があるとは思わなかったな。そうだよね、僕も驚いたよ。最後の月にある進級試験で合格し、学院の2年次に上がった高等練習の中でも特に試験でいい点を収めた12名は上級修験士と呼ばれる特待生に任ぜられる。つまりえりすぐりのエリートと言っていい。上級修験士には身の回りの世話や稽古の相手をするそば付き練士が一人ずつつくことになる。そして新入生である初等練士の中で入学試験成績が上位12位以内に入った者はそのそば付き練士になる。上級修験士には12人しかなれないなんて相当厳しいね。なあ、でも俺たちはそば付き練士になった。寮の清掃や雑務は免除される。しかもその優秀な上級修験士の稽古の相手をできるんだ。剣の腕を磨くためにはぴったりの環境だぜ。あ、どうした友情。キリト、僕たち大事なこと忘れてるよ。大事なこと？キリトも僕も上級修験士の先輩から授業が終わったら部屋に来いって言われたじゃないか。急ごうって言っても僕は上級修験士の男子寮、キリトは女子寮だけどね。確か約束の時間は授業が終わった後次の時継げの鐘が鳴るまでだったはずだ。お互い急ごう。ああ、じゃあまた後で。お前をそば好きに任命した時に自己紹介は済ませたが、改めて挨拶をしよう。私は上級修験士ソルティリーナ・セルルトだ。俺はキリトです。こちらこそよろしくお願いします。私のそば好き練士としてお前にはこれから毎日私の稽古に付き合ってもらうことになる。その他にも部屋の掃除や身の回りの世話など雑用を頼むこともあるだろう。わかりました。先輩のお役に立てるよう最善を尽くしたいと思います。それは心強い。私もこの1年間お前に私の知る全ての武術を教えるべく。それでは早速だが、今日は私の稽古に付き合ってもらおう。